きげんよう。しかしまあ、怪我したところが一日で治っちまうなんてな。驚いたか。私は鬼道の成績がトップクラスだったからな。そのくらい朝飯前だ。成績？なんだ。死神って学校あるのか？あ、まあな。よう、チャド。うん。怪我してるな。頭のは昨日鉄骨が落ちてきて、手とかのはさっきオートバイと正面でバイクの人が重傷だったから今病院までおぶっていった。っていうか相変わらずなんつう体してんだよ。お、なんだその鳥。こんにちは、僕の名前は柴田雄一。お兄ちゃんの名前は？チャド、このインコどこで？昨日もらった。指令だ。現場に向かうぞ。嫌な予感がする。案ずるな。確かに何か入ってはいるが、悪いものではない。寂しがっているだけの例だろう。ただ放っておくというわけにもいかん。今夜あたり昏倉に向かった方が良いだろうな。了解。また睡眠時間削られるのか。文句を言うな。しかし例の気配で即座に他人の心配までするとは。こやつにも少し死神の心構えが備わってきたか。中二の時だ、チャドと初めて会ったのは。あの頃俺はこの髪のせいで周りから何かと目つけられて、そのたんびに喧嘩してちょっとばかしやべえ感じになっちまった時だった。チャドはどんなに絡まれても手を出さねえ。変わってるな。ああ。ただいま。あ、お兄ちゃんおかえり。何の騒ぎだこりゃ。ジンコ、そこの十字路で交通事故があったの。交通事故？お、親父、俺も何か手伝うことねえかな。ねえよ、邪魔になんねえように隅っこで縮こまってろ。お父さん、もう一人。これはまたでけえのが来たな。チャド。うわ、すごい傷。この感覚。俺はしばらくおとなしくして。いや、もう。ほら見ろ。よっ。
じたか？無論だ。この部屋にいても気づいた。インコからは何も感じなかったが、奴の傷からはホローの匂いがした。おはよう、お兄ちゃん、朝ごはんですよ。あら、カリンはどうした？欲しくないんだって。な、あいつが体調悪いだ。大変だ、シャドクが病室から消え。ルキア、どうだ足取り。いや、そっちはどうだ。こっちもダメだ。ソウルソサエティからのホローの情報はゼロ。レーダーにも。そもそもホローというのは、悪事を働く時以外は現世とソウルソサエティの狭間に身を隠しているのだからな。奴らがシャドウを狙っているとしても、現世に出てこぬ限り我々がその位置を知ることはできんのだ。わかったか？おめえの下手な絵じゃわかるもんも。シャドウのやつ、ホローに狙い撃ちされてるんだぞ。襲われてから動いてたんじゃ遅えじゃねえか。なんとか。そうだ、シャドウが持っていたインコ、あれについてた霊の気配をたどりゃいいんじゃねえか。それは無理だ。よし。なんだこの感覚は。見つけた、こっちだ。今のは霊落、視覚化された霊気、上位の死神にしか見えるはず。こいつはこんな短期間でこんなにも成長しているというのか。じちゃん、僕謝らないといけないんだ。実は、うん、知ってる。黙っていてごめんなさい。僕気にするな。だからおじちゃん、もう僕のことは構わないで、僕を捨てて。それはできない。おじちゃん、もういいよ。もう大丈夫、なんともない。俺は頑丈なだけが取り柄か。シャドウだ。なんで逃げるんだよ。どうしたんだよお前、フラフラじゃねえ。イチゴ、貴様はそいつを一旦家に連れて帰れ。何言ってるんだ、そんなわけには。そいつをここに置いていったことで、フォローとの戦いの最中に貴様の気が散っては困るな。分かったらさっさと行け。いいな。お前まだフォローと戦う力は戻ってねえんだな。たわけ、私がキス。じゃあな。大丈夫かガリン、しっかり。ちなみに私見ちゃったんだ、昨日のインコについてた例の記憶。あの子、目の前でお母さんが殺されてた。教えてあげて、向こうに行けばお母さんに会えるって。あの子をこれ以上一人にしないで、お願い。クソ、追いつけ。いいか、行きま。あんた食わせてくれよ。それにあんた俺が見えてるみたいだしよ。一体何者？波動の33、総括水。何の音だ？僕たちを追っかけてきたお姉ちゃんが僕たちを襲ったやつに襲っ…どうするの？助けに行く。ダメだよおじちゃん、危ない。バカ、無傷だ。
今の術知ってるぜ。そうだろう。クソ、やはりまだあのレベルの軌道を使えるまでに。そうか、あんた死神だったのか。俺はな、あのガキを成仏させに来た死神。あのガキとはインコに入っている霊の子。そうだ。貴様はどうやらその霊をしつこく追い回しているようだな。なぜだ。さてね、あんたがおとなしく俺に食われるなら教えてやるよ。貴様。当たった。こいつ霊が見えるのか。いや違う。なんだい、まぐれあたりかよ。よし、当たった。バカな、存在を全く。こいつには恐怖心というものがないのか。柴田。さて、あんたと遊ぶ時間だ、死神さんよ。逃げ回れ、俺が楽しくあんただけを狩れるようにな。ここを動くなよ、チャド。奴は貴様が一歩でも動いたら鳥かごを爆発させるつもりだ。天竜さん、あんたは。私の心配など不要だ。面白くなってきたぜ。どこまで逃げる気だ。反撃してきてもいいんだ。なんだ、もう諦めたのではない。逃げる必要がなくなったのだ。反撃してきてもいいと言ったな。なら。
か。できるわけねえだろ。死人を生き返らせるなんてことがよ。この罰ゲームの面白いとこは、ガキを守ろうとする人間を片っ端から殺すことだ。どうした？爆発させるんだろ。鳴らさねえのか。それじゃあこの下。生前に大きな罪を犯したホローには残白刀で洗い流せるのは死んでからの罪だけ。地獄に。どうだ。残念だが、因果の鎖。そんな。柴田。案ずるな。ソウルソサエティは腹は減らぬし、体は軽いし、十中八九ここよりも良いところだ。おお、言うじゃねえか。でもま、そうかもしんねえな。ママを生き返らせることはできねえけど、今のお前の向こうへ行くことができる。イチゴ。おじちゃん、いろいろありがとう。なんとも。それじゃあ僕、もう行くね。ユイチ。俺が死んでそっちへ行ったら。うん。さてと、それじゃ。